マカベオはヨーロッパブドウの白ブドウ品種。ビウラやマカベウなどとも呼ばれる。スペイン北東部のラリオハ州とカタルーニャ州、フランス南部のラングドックルシオン地方で広く栽培されている。2004年時点のスペインでの栽培面積は約3万2000ヘクタールであり、2007年時点のフランスでの栽培面積は約2800ヘクタールだった。 ビウラダネのブレンド比率が高いリオハの白ワイン歴史的には際立った特徴のないブドウ品種であるとされてきた。マカベオシュは新鮮で、軽く、若く、緑がかった麦わら色で、比較的酸味が強く、花やハーブの香りを持つ。早い段階での商品や黒、白双方のブドウとのブレンドに適したワインとなる。マカベオシュは、損熟性によって、 果実のアロマと多くの香りが調和し、とても個性的で方向の優れたワインとなるため、熟成期間が数十年間に及ぶこともある。多く損での発酵、熟成は行われる場合も行われない場合もある。スペインのカタルーニャ州では、伝統的にマカベオ酒、チャレロダネ、パレラダダネをブレンドして、スパークリングワインのカバを生産しており、使用比率が、 最も高いのがマカベウダネである。また、オブセリオアブシンセという上流種のベースにもなる。スペインのリオハでは、19世紀末のフィロキセラの流行後にマカベオ種が導入され、マルバディーアダネやガルナッチャブランカ種からの転換が進んだ。その理由の一つとして、ビューラタネサンワインの酸化に耐える性質が挙げられる。 リオハの7%にあたる4400ヘクタールで白ブドウ品種が栽培されており、その大半にあたる4300ヘクタールはビウラダネである。リオハではビウラダネを主としてマルバシやリオハナ種やガルナッチャブランカ種を低比率でブレンドすることがある。しばしば天ぷらニーリョネやガルナッチャダネなどの黒ブドウを主としてビウラダネが低比率でブレンドされる。 リオハの白ワイン生産者の中には、ビウラダネからレセルバやグランレセルバなどの長期熟成を行ったワインを生産する生産者もいる。ビウラダネは、リオハの東隣にあるナバーラや、カスティーリアイレオン州のリベーロでも認可されている。フランスのルシオン地方では、マカベオ酒は、ステルワインだけでなく酒精強化ワインにも使用される。この品種は地域によって、アルカニョール、 アルカニオン、ブランカデダロカ、シャラブラン、ホルカリャ、グレデリン、ダルド、リスタン・アンダルドスチー、リスタン・アンダルススキー、リョサ、マカバン、マカベウ、マカベウ、マッカベオ、マッカベウ、マルボイシエ、プロベンサル、ケウエデレナルド、ロッサン、スビラ、トカイ、ユニブラン、ビューラ、チャレドなどと呼ばれる。ありがとうございます。